政府は新型コロナウイルスで打撃を受けた飲食店を支援する GoTo イートで食事券を発行する事業を開始しました。この事業を展開しながらも感染防止に全力を尽くしていきたいというふうに考えております。今回始まるのは GoTo イートのうち購入額の 25% が上乗せされる食事券の発行事業です。発行を行う事業者には大阪や愛知など33府県の商工会議所やコンビニなど35の事業者が選ばれています。農水省は登録店舗の条件として消毒液の設置や換気の徹底といった4項目の感染防止策を定め、守られていない場合は対象から外すということです。事業者は条件に基づき飲食店の登録を行い、早い地域では今月中旬にも食事券を利用できる見通しです。